ゃめちゃ混んどるやん。よいしょ。やっぱり本当ちょっと箱の後ろにマーカーつけようかな。なんかやっぱついとる車かっこいいな。まあもうマーカーいらんかなと思っとったんやけど、なんかやっぱいいな。とりあえずヘッドのサイドバンパーのとこと箱のケツにつけようかな。しかしこう向にけ、これ熱っ。なんかこの日が当たるとこデール熱い。次やろこれ。なんか暑すぎて痒いなってきた。関係ねえか。暑さ関係ねえかこれ。あー、あのインバーターの配線をしないかんねえな。そういえば、まあもうあそこにあるんでね、ヒューズのとこピシッて刺して合わせとれば繋がるんで大丈夫ですけど、向こうついてからやろうかな。あー、登らんか。これ降るかななんて思ってたんですけど、なんか青空出てきましたね。今日の夜遅くは雪マークついてるんですけどね。よいしょ。
っと走ってたんですけど、右の方へ。こっからが新しいトンネルです。詰める荷物だと思うんですけど、そのまま詰ましてくれればいいんですけどね。まあとりあえずね、もうちょっとしたら着きます。明日荷物でね、なんとか出たんでよかったです。そんでもう一回四日市おろしてからまた港で積んで、また今日と同じ荷物を運ぶっていう感じなんで、多分それで今日火曜日、明日水木金なんで、多分それで終わりじゃないですかね。年内の仕事も多分そんな感じになると思います。とりあえずあともうちょっと気をつけて走っていきたいと思います。はいはい、もうそろそろ着くんですけど、何か駐車場にもう止まってるぞ。駐車場に止まってるよ。おお、何台いるのこれ。おお、おお、早3台いる。早3台いるよ。
4番車です。ふうとりあえず休憩します。それではまた。バイバイ。